皆様にお知らせがあります。私森田祐介ことメリッサはですね、4年間お世話になったオリックス人生を引退する可能性があります。引退しない可能性もあります。はい、どうもこんにちは、メリッサです。先ほどですね、新大谷の能力が発表されて、ちょっとね、興奮冷めやがる状態で撮影をしてるんですけども、今回はですね、もうラストになるかもしれないオリックス純正の動画の方を撮っていきたいと思います。ありがとうございます。はい、もうラストになるかもしれないよ。まあ、というのはですね、ちょっと誇張していて、まあ、サムネも含めですね、まあ、そこは本当に申し訳なかったんですが、ただね、あながち間違いじゃない純正の企画を始めようと思っているので、ちょっとね、動画の方を最後まで見てほしいかなと思います。もしかしたらマジで、オリックス純正メインはね、もうやめるかもしれない。まあ、その話は一旦置いといてですね、今回はバファローズの山田久志選手を使ってリアルタイム対戦やっていきたいと思います。やっぱね、僕はもう山田久志選手愛用してきましたから、まあ、IG 枠ってわけじゃないんですけど、まあ、大会でもね、ワンポイントで使ってたりしてたんで、ちょっとここはね、使わなきゃいけないなということで、ランキングで獲得いたしました。で、山田久志選手、今季からマッスルがついたということで、まあ、マッスルの山田久志選手はね、まあ、初仕様なんで、まあ、久しにね、第二球種があることが、ちょっとね、まあ、いい意味で違和感があるんですけど、使っていくの楽しみでございます。で、ハリアルドーチチャレンジは、ちょっとね、A ランクが全然育ってないんで、また今度やりたいなと思ってます。で、今回はいつもの、ガチオーダーバファローズ純正でやっていきたいと思いますので、まあ、ぜひともね、動画は最後までよろしくお願いします。それで、試合目のどうぞ。久しランク戦で初めて当たるかもしんない。ちょっと感動やばい、涙が出てきてしまう。オリックスプロ、まあもう実質ね、もうこれオリックスプロの引退試合ですよ、私の。お願いします。いや、これ相手もワンチャン分かってくれてるんじゃない。俺もうバファローズリボンでヤンキーしてるからさあ、この人はバファローズの何かなのかもしれないって相手も思ってくれてるんじゃないでしょうか。でも申し訳ないけど、俺も久しの変化量とか把握してるから打てるよ。でもまっすぐついてるからな、強制はできないかもしんない。はい、いや申し訳ないな、ちょっともう強制してるかもしんない。なるほど。まあね、久志は正直シンカーで遊ぶのが強いんで、あのね、ランク戦ルールはそんな強くないと思うんですよ、正直ね。で、マッスラみたいな D がどんぐらい曲がるか。はいはいはい、なるほどね。まあ意外と打ちづらいけど、まあそんなに嫌じゃないか。はい、久志心が痛い。俺が関東大会でやられたことをやり返してるやんね。久志対決、まあ起きます、それ。あー、はる。まあでも早いんで、打ちづらいことは打ちづらい。うわ、最悪。おい、びっくりした。で、ちょっと先に余談なんですけど、昨日の大谷の、特番見ました。VIP さん、クレイさん、トータルテンボスさん、サワさん。ちょっとね、友人版が、あと、牧島さんね。友人版がちょっとね、不規則だったんですけど、いや、特番ちょっとワクワクしましたね。はい、新大谷の能力。いや、どうですか？まず野手から見ていく。野手はさ、まあ、正直強い。めちゃくちゃ強いよね、野手。オッケー。はいはいはい。野手ね、めちゃくちゃ強くて、まあ、唯一文句、文句さ、ゲームは。文句は走力かな。79はどうかなっていうね。大谷さんってさ、スプリングスピードっつうの、足の速さメジャーでもトップなんか5とか入るんでしょ。盗塁も60個ぐらいしてるし、まあ、A あってもよかったんじゃないかなと思うんすけどね。よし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 。もうそれ以外は完璧よ、ゲーム的にも。うん、だってラインドライブじゃないよ。アーティスト発動したらパワー99でしょ。で、企画外もなんか強化版の、なんつうの、アベレージヒッターじゃないわ。強化版の、フルスイングみたいな感じなんで、デメリットがないフルスイングみたいな感じなんで、さすがにピッチャーモイネロさんで交代ですね。まあもうパワー99当たり前で、足も速い DH と考えると、まあ過去最強の DH なんじゃないかなと思いますね。いや、広角打法維持されたってのはでかいよね。 OK。 いや、うまい。あー、で、ピッチャーがですね、なかなかちょっとね、意見が分かれるところでありまして、まあ強いことにはね、間違いないと思うんですけど、まあ、サムライのワールドスターサムライの方が強いんじゃないかっていうね。まあここはちょっとね、意見がもう三者三様になるんじゃない。僕はね、まあスピリッツコールしたらさすがにね、あの今回の大谷さんが強いと思うんですけど、まあ、ワンチャンサムライの方が強いかなとも思ってますね、同じスピリッツだったら。 OK、 ナイス。はい、やい、技術2点、タイムリーヒット。そう、ジャイロスプリットが消えちゃったんすよね。まあおそらくスイーパーとジャイロスプリットっていうオリジナル変化球を2個搭載するって、まあ、今までなかったんすよ。だからそれでしょうね、オリジナル変化球2つを被らせないために
まあジャイロスプリットがなくなったと。まあ脱三振賞じゃなくてエースの風格とかだったらもっと強かったかな。さあこっちの毛利山田久選手初使用でございます。4700。ちょっとねオリックス遠征をやめる理由というかそれはちょっとまた2試合目話すわ。とりあえず山田久選手で抑えていきたいと思います。はい、キレが発動で、レイちゃん曰くキレもね意味あるらしいからね、俺は全然感じないんだけどね。はい、で基本的にもう高速進化は、はい、ここの高さで遊ぶのが一番強いんじゃないかなと思います。でまあ配球クロートはねもうここら辺とかで遊ぶのが、まあ、ボール球とストライクのね投げ分けでいいかなと思うんですけど、俺はそんなに配球知らないんで、知らないんかいっていう。やべ何やってんだ久し。さあ伸びが発動で、伸びがね今まで結構行きづらかったんですけど、まあ、マッスラがついたということで、まあ、ストレートとマッスラの投げ分けができることによって、まあ、伸びも生きてくるんじゃないかなと思ってます。ちょっと余すといくか。せい、ゲッツゲッツゲッツ、はいゲッツ、あーマジか、ゲッツーならず、さつっつ。あーそういえば横浜ベイスターズ日本シリーズおめでとうございます。いや横浜出身としてね、もう全然横浜マンじゃないんですけど、はいあの友達がみんな喜んでました。はい、もうインスタのストーリー全部横浜ベイスターズ地元がねベイスターズですから、もう男女問わずベイスターズ人気っすよ。取れるよ。はい、今の進化、この横滑りしないシンガーが強いんですよね。まあ、皆さんはソフトバンク対ベイスターズどっち応援しますか。まあ、俺はさすがにベイスターズを応援するかな。まあ、ただあれね、まあ、2017年ほどいい試合なんかもうソフトバンクの方が強い気がするわ正直。東とさ山本雄大選手がいないからさちょっときついよね。戻ってくんのかな。うん、楽しみっすね。でもはい、伸び、うん、伸びが活かしづらいな。逆にインビタ、うん、どう、うん、あいないつもオーケー、ホールド勝ちか。ってことで、久し、復帰ドーバーは、完封が釣ることができました。2試合目行きましょう。さあ、2試合目、本題の方入っていきたいと思います。メリッサは、本当にオリックス純正を引退してしまうのか。私はですね、まあでもね、実際、まあ、半分本当のこと言ってんすよ。まあ、と言いますのは、もうね、オリックスでプロを目指すことはないし、まあ、他球団でもないんですけど、まあ、プロを目指すことはないし、まあ、オリックス純正大会に参加することはもうないかなというのが、まあ、この動画でね、伝えたかったことでございます。まあ、もう3年間、まあ、やってきましたし、まあね、YouTube 的にマンネリ化が起きてしまってるのなというのが、まあ、私のちょっと感じてることなんですよ。例えばこのノリさん、パワー99いけます、広角アーティストですってね、もう言うのは簡単っす。新規視聴者がね、ああ、そういう能力なんだってね、思ってくれるのはいいんですけど、もう既存ユーザーさんはさもうノリが強いとかオリックス遠征はもう毎回毎回はいいんじゃないかなと思ってまして、新しい遠征を始めて新しい風を取り込みたいなというのが、まあ、YouTube 的な本音でございますね。またちょっとバッティングが適当すぎる。なので私はですねオリックス遠征の大会を引退してまた新しい遠征を1個ガチで始めたいなと思ってます。オリックス遠征は正直並行してやります。オリックス対ハイには出ないけど完璧なオリジン今まで組んできたので、それ崩すのもったいないんで、もう本当にオリックス純正も、並行して作っていきます。なのでちょっとね新しい純正球団をねちょっと募集したいんですよ。純正来年はね違うチームで大会出たいと思ってるんで、ちょっとコメント欄でさいい純正があったら教えてほしいなはい、そうブーマーとかねだから4500取ってないんですよ。うん、もう純正の大会ないから当分、そう当分ないんで、はい、ブーマーとかは4700取ってません。いやどこがいいかな純正今のところのね第一候補は同率なんだけど中日広島、うん、ここの辺り狙い目、うん、まあ巨人とかでもいいんだけどね、巨人中日広島セ・リーグ行きたいって気持ちはありますね。あでも広島行ってちょっとね YouTube の広島の枠を俺がとかさらっちゃうかなとかね、うん、オリックスと広島は俺みたいな。はい、パ・リーグだったらねちょっと候補ないんだよね。西武はピッチャー弱すぎる、まあ、ロッテがらしいって言えば、まあ、ロッテもちょっとね微妙なんだよね。うん、まあ、ソフトバンクも微妙だな。どうがいいと思う。日ハムもちょっと野手が弱すぎて微妙で、楽天はちょっと論外っすね、はい、楽天は論外。俺のライブ見てくれる人はわかると思うけど、セリーグっすね、やっぱね。で、一つね、考えてる面白い企画がありまして、まあ、レイちゃんのパクリになっちゃうんですけど、年始に、1月1日に一発目で出た選手の球団の純正を始めるみたいな、そういう企画があっても面白いかなって思うんですけど、どうですかね。なんかの表紙でね、純正をね、ガチで始めたいなと。まあ、オリックスと並行して2球団、
やりたいなと思ってます。なのでね、まあ、新しいメリッサの顔を見れるんじゃないかなと、うん、やっぱマンネリ化を防ぎたいですからね。メリッサといえばオリジョンって見てくれる人もねたくさんいらっしゃるんですよ。ありがたいんですけど、まあ、その回数視聴回数だけじゃねちょっとねやっぱ向上心を僕も持っていかなきゃいけないんで。オッケー、ナイスボール。いやーちょっとね、おすすめの、なんつうんだろう、新しい携帯でもいいですよ、別に。純正3球団やってほしいとか。そういう何でもいいんでね、コメント。はい。なんか参考になるようなコメントしていただけると嬉しいかなと思います。オッケー、取れるよ。はいはい、ナイスナイス。ということで、じゃあ気持ちよくコールド勝ちしちゃおうかな。オリックス純正で大会をやることはないので、まあ、パリーグ杯とかはやるかもしんないけど、なので、はい、実質 YouTube でオリックス純正、お別れでございます。はい。お別れではないか。オッケー。いやー。オッケー。あははは。最後、三者凡退かい。いや、あのね、プロになって、まあ、3年前に初めてプロ、4年前かに初めてプロになったんですけど、初めてプロになった時の動画をこの間久しぶりに見たんですよ。感動しちゃって、俺。もしよかったらね、見返してみてほしいんですけど、迷うんですけど、もう感動しちゃって、うわ、取れねえか。やばい、負ける負ける負ける。本当にいいこと言ってたんでね、はい。3年前、大学1年生の時の俺は、はい、その時の気持ちは忘れずにいきたいと思います。オッケー、取れるよ。はいはい、ナイスナイスナイス。オッケー、ということで、バファローズ引退試合は勝利でございました。またオリックスの強い選手、まあ、ノリさんとかが来たら、まあ、オリックス純正で動画撮るかな、わかんない。ってことで、まあいいや。うん、新しい純正始めますってことでした。おしゃれでした。